んでバディの宇宙船の中なんかにいるんだ。メリウス君、バディ資本の意識が戻りました。バディ危なかったな、バディ。エンタングル弾で狙撃されたようだ。ほんとやばかったですよ。バーディーも悪いんですよ。後先考えずに突っ込んでいくから。あ、バーディー、ああ、そういえばバーディー返事しないですよ。まだ寝てんじゃないですか。バーディー、だからバーディーは君は、はい、君は誰だ。いやだな、僕ですよ。戦火は務む。あれ、え、なんで。ちょっとバーディー、早く俺の体に変身してよ。バーディー、本当に戦火はツトム君なんだね。これってどういうことなんでしょうか。バーディーの体なのに感覚がわかるんです。自分の体の時みたいなんです。ああ、声だってこれバーディーの声だよ。起きろよバーディー。まさか。おーい、バーディー、起きてくれよ。おーい、戦火はのやつ、この忙しい時期に休むなんて。とにかく専門医に連絡を取るから、それまで何とか頑張ってくれ。頑張れって何をだよ。もしもし、有田さん、カペラです。え、今週のスケジュール出ましたから取りに来てください。スケジュール、有田しようの。冗談じゃないよ。どうしよう。ああ、めんどくさいな。着替えなきゃいけないんだよな。ありませんよ。仕事はキャンセルできないんですよ。でもこっちにもいろいろと事情が。事情ね。そのあんたの事情とやらに巻き込まれてこっちは殺されかけたんだけどね。有田さん、スケジュールちゃんと確認しといてください。ありがとうであるです。応援してます。頑張ってください。これからも応援してくださいであるです。おい、バーディー、サイン会だぞ。起きろ。ダメか。よろしくお願いします。あ、はい。勘弁してくれよ。僕、シオリンがデビューした時からファンなんです。僕も。アクションしてください。もう死んでもいい。T シャツにサインお願いします。わかった、アルデス。気持ち悪い。シオリンの名前さえ。ありがとうでアルデス。あの写真を。はいはい、一緒にハート作ってください。ハート、はい、撮りますよ。はい、チーズ。死んでしまいたい。シオンちゃん、調子悪いの？すいません。ちょっと気分変えてみようか。衣装さん、次のよろしく。はい、しおりん、濡れたような瞳でお出迎えして。あ、
お帰りなさいませ、ご主人様。男を食い尽くすような攻撃的な腰つきで。しりこ玉抜くであるです。売れ切った果実を感じさせるような唇で。今が旬であるです。世界中の男を抱きしめて、マドンナのような笑みを。さあシオンちゃん、どーんと食べちゃって、いっちゃってちょうだい。シオン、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 頑張るですってあるです。連絡が取れた。ドーレ先生だ。僕は、いや、バーディーは治るんですか？ライラ・ローからの検査結果を解析したが、頭部をかすめた光というのは特殊な銃弾のようだね。外傷はほとんどないが、脳に異常が見られる。センカー・ストム君、一つ確認がある。はい。バーディーが倒れた後、変な夢を見たと言っていたが、その夢に出てきたという女性はこれかね。私はラウナ1型、固有名バイオリンと言います。この人です。間違いありません。よくない兆候だ。何なんですか？僕にも教えてくださいよ。精神融合が起き始めてるらしい。精神融合？このままだと二人の記憶が混濁したまま、バーディーの人格はツトム君のそれによってどんどん上書きされ、やがて消し去られてしまうだろう。